神の島とは一体どんな場所なのでしょうか。今回は神の島の一つ、海上自衛隊や海上保安庁の幹部たちが参拝する大山積神社についてお話をしていきましょう。皆さんこんにちは。ストレンジハンターのタカです。日本という国はいくつかの島で成り立っています。そんな島国の日本には神の島と呼ばれる場所がいくつかあります。そう、島そのものが信仰の対象となっているんです。では、神の島とは一体どんな場所なのでしょうか。今回は神の島の一つ、愛媛県大三島にある大山積神社についてお話をしていきましょう。愛媛県の最北端、瀬戸内海の中央にある大三島は神の島と呼ばれています。大三島という地名の由来は、伊予の国一宮、大山積神社から来ています。もともと三島神社の総本社である大山積神社のことを大三島と呼んでおり、後にそれが島全体を指すようになったとも言われています。大山積神社の神門は、澄切折敷縮三文字。折敷の四隅を切り取った八角形の中に波形の三をあしらっています。神様に食べ物などを備える白木の台、押し切りに大三島神社の三という文字を組み合わせたものだと言われています。そんな大山積神社にはこのような額があります。日本総鎮守と書かれていますね。日本総鎮守とは簡単に言えば日本を見守ってくれる神様がいる場所です。日本全部の氏神様とも言われています。なんだかすごい神様って感じがしますよね。そんな日本総鎮守の神様とは一体どんな神様なのでしょうか。神の島に鎮座する大山積神社には天照大神のお兄さんでもある大山積の神が祀られています。日本総鎮守と言われているだけあってただの神の兄貴とは違いますよ。大山積神は古事記でもともと神様が住んでいた高間ヶ原から地上へ天孫降臨したニニギの命の奥さんとして迎えられたこの花咲夜姫、そのお父さんにあたる神様なのです。まあざっくり言うと天皇家の家系が末長く続くような礎を作った神様ということでしょう。初代天皇である神武天皇の祖先をたどると大山積神の娘のこの花咲夜姫にたどり着き、父である大山積神にたどり着きますね。日本という国を建国するにあたり、とても大きな力を与えていたと考えられています。名前の通り、大きい山の神様という山の神だけでなく、大海原の神、渡航の神様とも言われています。そんな大山積神には別名があり、その名前は私狼と言います。その私には渡すという意味があり、そこからも渡航の神様だと言われているのもわかると思います。でも、一体なぜ日本を守っていると言われている神社が愛媛県にあるのでしょうか。日本を繁栄させてきた神様が祀られている神社なら、正直四国のイメージはないですよね。理由は、大山積神の子孫である、越智命という人物が関わっています。越智命は、神武天皇が九州から東に向かうときに先駆けて四国に渡りました。その時に大山積神をこの大三島で祀ったからだと言われています。大山積神社はクスノキがとても多いです。国の天然記念物に登録されるほどで、樹齢も2600年、そして3000年など超土級です。その中に越智命が植えたとされるクスノキもあります。それが大山積神社のご神木です。推定樹齢2600年です。そんな日本の歴史をすべて見てきたクスノキの周りを息を止めて3回回れると願いが叶うと言われています。参拝に行くとこのご神木の周りをぐるぐる走ってる人がいますよ。かなり大きなクスノキなので3周はかなりの試練です。息を止めると命を落としかねません。
大人だとよく頑張って2週くらいが限界じゃないかなと思います。皆さん、行った時はぜひ試してみてくださいね。では、大山積神社へ入りましょう。大山積神社の大きな鳥居をくぐると、右手に祭殿が見えます。祭殿とは、神仙に用いるお米を栽培するために、特別に定められた田んぼのことです。ちなみに、大山積神は、お酒の神様としても有名です。拝殿の中にたくさんのお酒があるのも、これが言われでしょう。また、白鷺というお酒は、祭殿で採れたお米から作られているそうです。このお酒は、娘が神の子子を出産したことを祝った大山積神が日本で初めて醸させたとされるお酒です。京都の梅宮大社も大山積神が別の名前で祀られていますよね。お酒の神様なんですよ。祭殿の横のおさじき殿前では一力山という力士が目に見えない稲の精霊と相撲を取る一人相撲が奉納されます。これは神事として行われており、毎年旧暦5月5日のお田植え祭と旧暦9月9日の抜き穂祭で豊作を祈ること、感謝することとして奉納されます。日中同ソロンでの動画や相撲の動画でもお話ししましたが、相撲の歴史は我々が思っているよりかなり長いものです。大山積神社での神事もなんだか訳ありですよね。本殿に向かって歩いていくと、左手に雨乞いのクスノキという大木があります。雨乞いのクスノキは日本最古のクスノキ、推定樹齢3000年。これは建国前のクスノキです。平安時代の歌人、農院法師は、伊予の国の偉いさんに頼まれて、雨乞いの歌を読み、見事雨を降らせたのです。初代総理大臣、伊藤博文が植えたクスノキもあります。他のクスノキが大きすぎて、明治に植えられた樹齢110年を超えた立派なクスノキが、細く若々しい木に見えますね。また、ここで疑問が出てきました。なぜ伊藤博文公のクスノキが大山積神社にあるのでしょうか。大山積神社は、山、海、戦いの神としても、歴代の朝廷や武将から崇敬されました。源氏や兵士など多くの武将が武具を奉納して武運長久を祈っていました。全国の国宝、国の重要文化財の指定を受けた武具類の約8割が大山積神社の宝物館に保存されています。国宝に指定されている源義経や源頼朝の鎧などもあります。そんなこともあって、昔から政治や軍事の第一人者が参拝した神社なのです。伊藤博文もその一人でした。というのもありますが、あまり大きな声で言っていいのかわかりませんが、伊藤博文は大山積神社を伊予の国へ持ってきた越智命の子孫、越智の家系出身だそうです。まあめちゃくちゃざっくり言うと天皇家ってことです。拝殿の回廊には参拝した有名人の写真が飾られ、伊藤博文や山本五十六、皇室の方々の写真がたくさん飾られています。現在も海上自衛隊や海上保安庁の幹部たちが参拝します。海上自衛隊や海上保安庁の幹部がなぜ来るのか、ここにも明確な理由があります。神の島、大三島から海を渡った今治市内には、船で海を渡るようなデザインがされたマンホールがあります。これがヒントですね。この船、実は海賊船なんです。そして、その海賊船の帆には、なぜか大山積神社の神紋が。このマンホールのモチーフになっている海賊は、村上水軍。聞いたことがある人も多いのではないでしょうか。日本最大の海賊と称され、芸予諸島で育まれた海上機動力で、瀬戸内海の広い海域を支配し、国内の軍事、政治や海運の動向も左右しました。拠点としていた海は潮流が激しい場所でしたが、機動力がとても高い大規模な海賊でした。村上水軍の城も海の上に建てられ、
日本最古の水軍城を築きました。海賊というと、海で船や金品の略奪を繰り返す悪いイメージがあるかもしれませんが、実際の村上水軍は戦国武将をイメージした方が近いでしょう。平安時代から長く瀬戸内海を守りました。瀬戸内海だけにとどまりません。百済の要請を受け、白槻の江の戦いの遠征、源平合戦では源義経に味方し、元寇の際も軍を派遣するなど、様々な日本史の一場面に村上水軍は登場します。元寇では台風に遭い、元が逃げていったと歴史の教科書で習った人も多いですが、実際にはそうでもないようです。村上水軍たちは博多湾に乱杭を乱立させ、大きな軍船は入港できないようにしたのです。さらに博多湾の海岸線に元寇防塁と言われる石追地を築き、2度目の来襲に備えました。海岸線には乱杭をかいくぐって小回りの利く小さな軍船を並べ、博多湾にも入れない元軍を追い込みました。そして停泊中の大型の軍船に小舟を操って襲いかかり、敵の司令官を生け捕りにしたのです。その際、大山積神社の神使白鷺が敵の大将がいる船がどれであるかを加えた矢を落として知らせたと言われています。その後も攻撃を繰り返し、敵軍を圧倒しました。元の船は大型のため、陸地には近寄れず、水軍の小舟は変幻自在に活躍しました。水軍の技術の高さがうかがえます。司令官を失った元軍は、台風が来たこともあり、戦意を失い撤退しました。荒れ狂う瀬戸の大渦を支配していた村上水軍が国難を救ったと歴史に名を残した瞬間でしょう。では、この村上水軍と大山積神社とは一体何の関係があるのでしょうか。実は村上水軍の大将である川野道有は大山積神社の宮司さんと同じ一族なんですよね。マンホールに描かれている海賊船の帆にある紋章と大山積神社の神紋が同じ理由がここにありましたね。大山積神社と日本の歴史に名を馳せた海賊は血筋で繋がっていたのですね。これで現在も海上自衛隊や海上保安庁の幹部たちが参拝する理由、分かっていただけたでしょうか。今の海上自衛隊や海上保安庁の礎を築いたのが村上水軍なんです。そして大山積神社の宮司と村上水軍の一族は同族なんですね。ようやく本殿に到着です。もうすでにここまでだいぶ僕は喋ってきました。さて、拝殿から奥を見ると左右にも何やら建物があります。この3つの建物で1つの本殿となっています。ご祭神は大山積の神。拙者上津社ご祭神は大井和地の神。また、拙者下津社ご祭神は高女神となっています。拙者の神様はどちらも雨を降らせるような神様だと考えられています。雨乞いのクスノキもあったし、伊予の国はもしかしたら昔は雨が降りにくい環境だった可能性もありますね。大山積神社の奥の院へ行く参道があります。そこには、生きの御門というクスノキがあります。クスノキが多いですね。ぜひクスノキが好きな方は行ってみてくださいね。道中は難しいと感じる人もいるそうです。たどり着けないとの声もあります。実際には案内板が出ているので、迷うことはないはずなんですが、クスノキの真横で諦めたように引き返す人がたくさんいました。クスノキが大きすぎて、真横にあるクスノキを見つけられなくて、諦めて引き返す人もいるそうです。そんな、引き寄せか、諦めの悪い人か、たどり着けた人だけが見える景色があります。それがこちら。とんでもない大きさと雰囲気に圧倒されます。この木はレベルが違う。と誰しもが思うような風格の木です。すごいという薄っぺらい言葉しか出なくなります。
見た瞬間に言葉を失う人も多いそうです。クスノキが2つに割れていて、その間に石段があります。その石段が奥の院への参道になっています。クスノキの中を通って奥の院へ。写真では小さく見えますが、大人5人で通っても余裕があるくらいの大きさです。クスノキがトンネルみたいになっていて、自然の凄さを体感できます。自然崇拝という言葉を体感できる空間ですね。大山積神社がある大三島の名前、覚えていますか？そう、神の島です。島全体に神様が宿っています。ここからは、神の島の神スポットを2カ所紹介しますね。神社から少し離れた島内にあるのが、神スポット1カ所目、横殿宮跡です。ここは、大山積神社がもともとあった場所だとされています。大山積神社が現在の地に偏座される以前は、大三島南東部にある瀬戸に祀られていました。現在は大きな神社ではないどころか、ここが神社ってくらい小さな祠が一つ立っているだけ。でも、侮ってはいけません。この神社は空気が違う。別格です。鳥居をくぐったらわかる聖域と同じ空気感です。心地がいいんだけどそれじゃない。なんていうか、ブワーっと浄化される感覚があります。心地いい鳥肌が立ちます。個人的にはここに行くためだけに大三島に行ってもいいと思います。横殿宮は女性の神様だそうです。本当にいいところなんで、ぜひ行ってみてくださいね。神スポット2カ所目は、横殿宮近くにあります。ここは、みたらしの井戸と言われています。井戸の何が神様なんだと。実はここ、海の真横なんです。海岸から真水が湧いているんです。海辺に四六時中清水が湧き出る井戸があるってなかなかないですよね。地元には神様が矢を放ち、刺さった場所から真水が出てきたという言い伝えが残されています。ここの井戸から出る真水は大山積神社の神泉水として奉納されています。みたらしとはみたらいの意味に通じ、まさしくみそぎ、払いの水ですね。最後に今回の動画のポイント。1、四国唯一の一宮、大山積神社は、クスノキが魅力。日本の海賊が今の日本の海上技術の礎となった。2、横殿宮は、大山積神社にもエネルギーが溢れている。大三島に行ったら必ず行ってほしい。3、海の真横から湧く不思議な真水、みたらし井戸。今回の動画はとても長くなりましたが、今回は神の島、大三島の大山積神社を紹介しました。魅力がたくさんですからね。ここはゆっくり行きたいですね。それでは最後までご覧いただきありがとうございました。